道志村で買ったいい薪をちょっと突っ込んで、やっぱりそうで火を強くなったところでこう積み重ねていったらうまく。これはすごいじゃん。もう覚えた。あとやっぱここはね、こういうもうあるからね、これぐらい大きい焚き火ができる場所があれば。はい、行きます。はい、チーズ。おめでとう。ありがとう。